いやー怖くない、いつやっていきますよ。せつなケースだよ。コンティニューファイル10。上ひまると離れて俺とマリは脱出する。こんな家はもうたくさんだ、出ていくぞ。ん、竜や。ん、人間ってあんなに簡単に死んじゃうんだ。私、死ぬとかそういうの全然わかんなくて、想像もつかないし、自分とかけ離れたものにずっと感じてた。うん。でも、目のあたりにしてすごく怖いって、そう思った。僕もすごく怖かったよ。体の震えが止まらなくて、ユーの死に際がずっと頭に焼き付いてる。上ひまるはさ、お兄さんの復讐のためにここでまだ探索を続けるんだよね。でもさ、ずっとここにいたらきっと死んじゃうよ。上ひまるは僕に、迷いがあるなら帰った方がいいって言った。それはつまり上ひまるには迷いがないってことなんだと思う。それって死ぬ覚悟がある、そんなの。マリは、上ひまるを止めたい？止めたいよ。でも私に上ひまるの復讐を止める権利なんかないし。迷いがあるなら来ない方がいいか。なるほどね。で出ていく。ホラーゲーム定番の扉が閉まっていたりなんてことはないみたいだよ。どうする、帰ろうか。私は、僕は。お、選択肢あるんだ。家に帰るパターンと幽霊を探すに付き合うパターンとある。上ひまる、お前のことは大切な友達と思う。だから帰る。帰ろう。うん、上ひまるならきっと。あれから数ヶ月が経った。怖くないの家から出た僕とマリは今まで通りの平和な日常を取り戻す。しかし僕たちの教室には2つの空席ができた。上ひまるという2人の席にはもうあの2人が座ることはない。ダメだったんか。今回の怖くないまさかのマルチエンディングだったんじゃ。マルチエンディング入ってしまった。これはバッドエンドの方かな。この展開からしてついていくんが本当に似てるエンドなんかっていうのはちょっと微妙なところだったりするが、とにかくこれマルチエンディングでエンディング2つあるパターンだったな、これ。まさかの怖くない1から進化したな。マルチエンディングを導入するとか、1か、1の頃からさ、1の時はほらバッドエンド、和の時は一本道やもん。エンディング二つもなかったもん。ちょっとカットね。なあ、俺らはさ、友達だよな。友達が危ないことに一人で突っ込もうとしている。だったら、助けるだろ？なあ俺ら助けるだろ、友達だろ。やっぱり上ひまるを置いて帰れないよ。うん、死ぬかもしれないって思っても怖くない湯を退治するまでやり遂げよう。よーし、なんかテンション上がってきたわ。じゃあまずは上ひまるとの合流が先ね。二手に分かれて上ひまるを探しましょう。え、ダメだよ。二手に分かれて各自で探索なんて危険だ。違うわよ、私と竜也が二手に分かられるってことじゃないわよ。ん、どういうこと。え、こうしてこうしてこうするぞよ。ちょっと待てよお前、何それ。マリ、何、二人に分身する術、分身かな、分裂かな。分裂する術身につけとんな。左右対称のマリが現れた。私たち実は双子なんだけど、
普段は一人としてくっついてるの。そんな双子あるか。ね、すごいでしょ。すごいっつーか怖いわ。今日一番怖い出来事だよ。なんでそんなことできるの。なんでってねえ、なんでって君、ははははは、すごくうざい。じゃあマリエ、単独行動でウヒマルを探してくれる。わかったわ、行ってくるわね。私たちもウヒマルを探しましょう、リュウヤ。うん。もう複雑な気分だろうな。マリとマリアだったっけ。マリ、あれマリ、もう忘れ、名前忘れたけど、マリアだったっけ、もう一人の方。もう一人の方を一人にして分けさせてしまった感じになってる。てかこっちにストレートで行ったら上ヒマロおらんもんなんかな、ここじゃない。何あれ。一応一つずつ部屋見ていくかな。おるかは分からんけど、あ、閉ざされてるまま。ここはいないのか。ん、ちょっと待って、こんな扉あったっけ、あったっけ。ないよな、なかったよな。あれ、こんなところに扉なんてあったっけ。入ってみましょう。この先か、もしかして。上ひまろこの先に行ったんか。右行こう。おお、なんか雰囲気がすごいね。わお、くまちゃん。そして絵が3つずらりと並んでるけど、これは植木鉢村井。ごつあんです、植木鉢さん。ははは、ってちょっと本人苦笑いしてるよ。じゃあ入らなければいいだろうが、出てこい。もう一つのパスワード、玄関にあるよって何の話がわからん。横の、もう一つのパスワードとかないんやな、つまり、言うたら。あ、どうも。あ、どうも、ネズミさん。あ、今日はパンツ1なんですね。捕まりますよ。ででーん。うん、こいつに関してはノータッチで。お、コンペイト。やった、コンペイト。さて、まっすぐ奥に行く前に先に左行こうかな。この部屋。なんもない、なんもないんかい。なんも、絵がまだ3つある。あれ、ユウじゃね、これユウじゃね。なんでユウが絵になってんの。しかも死んだところみたいな感じで。この絵は俺らのことを予測できたのか。でもって普通にボケに戻ってきたんやけど、おばっけ。これって最初の方に、序盤の方に出てきた割れたやつかな、割れた壺かな。あんな眠っとったんかな。19さんに。一家に一台おじいちゃんが一つの部屋に5台現れた奇跡の時代。ごく普通のおじいちゃんだったらなんでこんなにおるんや。一家に一台おじいちゃんが同時に5人現れたらあかんやろうが、奇跡の時代やろう、もう。奇跡の世代か。なんか俺、奇跡の世代と奇跡の時代言い間違えるんだ。それより1932ってパスワードっぽいな。まあ右の鳥がなんかどうでもいいけど。こけしみたいに見えて。パスワードだったら閉めたもん。なこれ。石板。うわははは。言ってるそばから出てきおったで。ないんじゃなかった。え、パスワード2ないんじゃなかった。え、パスワード2ないって。ん、まさかとは思うけど、これどちらかが嘘をついてるで、嘘ついたんこっちの方だったん。つまりパスワードが玄関にあるってのは本当でさ。あ、やられたかもしれん。これ騙された、完全に騙された。作者さんが騙しに来たかっつうはちょっと微妙なところなんやけどさ。とにかく騙された。あれ、これどこから降りたっけ。あれ、え、あー、こんなとこあったんじゃ。鳥やって。
ああ、もういい感じだよ。おじいちゃん何におるんや。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12。ああ、12。じじい12。おりすぎやー。こんなところにパス。8、9、5、1か。覚えきれない。8、9、5、1ね。コンペイドなーし。ああおじいちゃん、めちゃおじい、一人だけ回転遅いがおる。あ、だからでなんもないわけね。8951、おじいちゃん。8951、おじいちゃん。あ、パスワード。ああ、お前。パスワードマスター、1932か。思い出してんじゃねえか。1932で、ここをもう忘れて、8951だったっけ？よいしょ！イエース！問題なかった。忘れたとか言いながら思い出したしね。おじいちゃん多すぎるしね。よし、コンペイト。コンペイト何本ある今。7本もある。ドラゴンボールみたいにさ、なんか、シェンロンらしいもん出てくるんかな。でもって、上ひまるを止めたい。あーええおやおや、君たち戻って帰ってき、君たち帰ったのかと思ったよ。まだ懲りずにここにいるつもりか。さっきのネズミ、言うをよくもなんやけど、でかなってるから。めっちゃでかなってるから。なんだ、逃げないのか。仲間を殺した俺が怖くないのかよ。怖いんじゃない、憎いのさ。お前を今はここで殺す。やられたらやり返す。倍返しだ。最近旬なネタ入れてきよった。ネズミ。あ、何その構え。なんで二足で立ってんだお前は。まあいいや。殴れ殴れー。あーああ。負けてもいいイベントだったんかな。強すぎる。くそ、こんなに苦戦するなんて。ギャーし、死ぬー。ヒヤー。マリ大丈夫？うん、大丈夫。なんなのこれ、この展開おかしい。よかった。さあ、こっからは反撃よ。何今の茶番。あれ、ネズミの尻尾が出現とか出てきたけど。で、なんでこの仁王立ちしたん、このネズミ。こんな顔、怖い顔でさ、ネズミ男、こんな感じな気がする。それよりネズミの尻尾出てきたけど、尻尾攻撃した方がいいかな。あ、ちょっとね。何今の。尻尾一回攻撃でもげたんやけど。ちょっと待って、ちょっと整理させてほしい。グワーってなった。ネズミ本体倒したのにグワーってなった。てめえ、尻尾、この野郎。なぜ負けた、俺の弱点。お前はサイヤ人か。尻尾切られて言われてサイヤ人か。リュウヤたちの勝利。ウクギャいやさ、突然尻尾出てきたらさ、選択肢に尻尾出てきたらさ、狙ってみたらなるもんや、みんな。そりゃあこうなる。よし、これでユウユを殺したあいつへの復讐は終わった。あとは怖くないだ。今思ったけどさ、俺怖くないって読むよらんな。俺いつもな、これメモを手に入れた。さん来た。俺は死んだのだろうか。体の中の感覚が、感情がボロボロと崩れ落ちていくようだ。このまま意識を失い、そして俺は消えるのだろう。このメモもこれで終わりとしよう。さようなら、みんな。みんな。みんな。みんなに会えた。みんなに会えたよ。みんなに会えたよ。俺たちの楽園。
うひひひひひひ。またこの家に人が入ってきた。俺たちの仲間にしちゃおう。みんな怖くないのお友達。うひひひひひ。ホロメモの人も殺されたってことか。じゃあ今回はこの辺で、最後にいろいろ謎が残るようなとにかくメモはこれで最後ってことな。メモ前作じゃ結構ボケ要素だったんやけど、結構真面目な話というか、なんというかそれっぽい雰囲気出すようなメモだったな今回はこの辺で、ご視聴ありがとうね。バイバイ。仕分け言わんのかよ。